ミュシャは19世紀末から20世紀にかけてフランスなどで活躍しました。ポスターからお菓子のパッケージ、そして油絵などさまざまなジャンルの作品を制作し、ミュシャはマルチアーティストの先駆者と呼ばれています。演劇のためのこのポスターはパリで大評判となり、ミュシャを一躍有名にしたということです。チェコの民族衣装をまとった友人の娘です。晩年のミュシャはふるさとチェコに思いを寄せた多くの作品を残しているということです。顔のところですとか、手の部分とかものすごく写実的に、いわゆる描かれているんですね。それと幾何学文様というのを組み合わせるのが本当にピカイチの画家だったんじゃないかな。およそ170点を集めたミュシャの特別展は来月29日まで開かれています。